ということで、高道が出ましたので高道が喋りたいと思います。これですね、僕がですね、4,5 年目の時の大阪時代の時に、あるロケに行った時の話なんですけども、はいはい、そのロケがですね、チュービングっていうタイヤあるでしょ、はいはいはい、タイヤにこうお尻ポーンってこう乗って、はいはい、で乾くなりするっていう、手でこうかきながら、はいはいはい、ね、でそのロケに行くってなったんですけど、そのロケの前日、うん、大雨やったんですよ。おお、はい、はいはい、むちゃくちゃ雨きつくて、はいはい、これ明日のロケ無理ちゃうかっていう、うんうん、で何やったらその日の午前中ぐらいまで降ってたのかな。おお、でもとりあえず一回行ってみましょうって、まあ、向こうの人もちょっと来てもらってって感じなんでみたいな感じだったらしくて、うん、で行ったんですよ。で行ったら聞いてた川のね、はい、深さはだいたい腰ぐらい、はい、よりちょっと下ぐらいですかねみたいな、うん、まあもう腰ぐらいでちょっと深いところで言うとこれぐらいまで行くところはあるけども、はいはいはい、であと基本的にはもう滑らかな川なんで、うん、楽しめると思いますよって最初言っておられたのに、はい、行ったらもう水深むちゃくちゃ高いところで、むっちゃ高いところで、川の中でもブワーっていう、はいはい、川幅も倍ぐらいになってるんですよ、はいはい、普段やったらそこ道通りますよってバーベキューとかやりますよっていうところをブワーってなって、もう外から見ててもゴーって言ってるんですよ。絶対あかんやん、まあ危ないですね、絶対あかんやんって感じやったんですけど、向こうのスタッフさんがそうですね、これ本来なら絶対中止なんですけど、うん、まあまあ、プロの方なんでまあ行けますよねって言われて、いや何のプロっていうそのいや違います、チューミングのプロではないですから行けませんよねっていう、こっちは、うん、向こうはまあ行けんでもないかもしれないですねみたいな感じなんですよ、うん、ってなって、こっちのスタッフさんも行っちゃうみたいな、いや行っちゃうのこれゴーって言うてるよ、えげつないよこれ今状況的にっていう、ただ自分もむっちゃ若かったし、はいはい、流されるとかそんな多少あったとってなんとかなるやろみたいな、うんうん、言っても高校時代ずっと野球もやってたし、まあその当時25、6とかやったんですよね、全然こう体もバリバリ動かしてたから、はい、全然いけるやろなって、まあ、僕も思いながら、あじゃあまあええかと、でその体験をすることになったんですよ、はいはい、ね、まあ、バーって乗って、でもちょっと川の方に入ったらもうビヤーってくるんですよ、やばいやばいやばいって、もうずっと捕まってたらやばないですかみたいな、これ25、6の時やから力もあったからグッといけたけど、もう今やったらもう一瞬ピャーや、もう一瞬のもうピャーバーンビューや、もうでももうそれはもうなんとかグッと耐えてたんですよ、まあまあそうですねで一旦じゃあこっからですね向こう岸まで行ってもらっていいですかみたいな、いやもう行けるみたいな、流され倒してもゴールまで行ってまわへんそのままみたいな感じなんですけど、まあ僕のルートに来てもらったら大丈夫なんで、まあ一応インストラクターの方おられるから大丈夫なんでバーって行くんですけど、まあ一応その道はなんとか大丈夫なんで、やっぱ流されながら思ってる以上にインストラクターの人もあちょっと危ないですねこっちこっちみたいな、でもちゃんとラフティングのねボードに乗ってこう撮影もしてくれてあるし、そこには他のインストラクターの人もいて、何かあった時には待機してくれてるんですよ、達成に来るように、だから基本安全状態でバーって言ってるんですけど、僕が耐えきれなくて変な流れにポーン乗ってもらったんですよ、ほんでうわーって流れていってしまったんですよ、でちょっとそっち行ったらダメですって言われて、その流れには絶対乗らないでくださいって、乗ったらダメですよって言われた流れに乗ってしまって、で僕もそっちになんとか戻ろうとするんで力もあるからちょっとぐらいは戻れるんですよ、やっぱ川の力すごいからなかなか行けなくて、やばいやばいそっち行ったらダメです、もう一回戻してくださいって戻ったんですよ、また違う川の流れがボーンってきて、すごい流れが何本もできてるから、そっちにまた当たってガーンってなった瞬間にもうやばいってなって、そのインストラクターの人がラーメンって言ったんですよ、もうそれぐらいヤバい状況だったんですよ、はい、本来やったら出ないロープなんか、でその人がロープをピャーンってラフティングのとこからバーンって投げてくれたら見事僕の方に着いたんですね、着いたけど取ろうとした瞬間にまた川の中でボーンって来て、僕が流されるそのロープをビューンって流れて、はいはい、そのまま絶対に行かんといてくださいっていう流れに僕が乗ってしまったんですよ、うわーってなって、でもう無理やーって言うたんですよもう無理やーってもう無理やって言ったで今もう無理なんだって、でもほんまに目の前にむっちゃでかい岩がボーンってもう立ちはだかってんですよ、このままもうここに行くしかないんですよ流れが、でどうやったら止まれへん、結構なスピードでグワーって行って、俺ほんまにもう終わったほんまに終わったと思ったんですよ、でグワーってなんとかそめりで勢い乗ってバーンって岩にぶつかったんですよ、
ぶつかった瞬間にこのタイヤがね、今にバーンってぶつかった衝撃で僕このタイヤからボーンって体が浮いて、はい、ほんでその頂上の奇跡にポーンって乗ったんですよこれほんま嘘みたいな話ですけど、ほんまにこのちょうど頂上に2メーターぐらいある丘にガーンってぶつかって2メーターぐらい飛んでチョコーンってこれほんまなんですよ。奇跡の体験したっていう。これでも実際カメラにも収まってて、向こう側から押さえてはって、声だけが聞こえてるんですよ。ずっと僕らが泳いでる方じゃなくて、本来はね、その人たちは川の、そのカメラマンは川の流れの方をこうやって撮影してたら、向こうからヤーヤーバーって聞こえるから、どこを撮ったらいいやみたいな、はい、何が起こってるやんってバーってこうやってこう撮影してはるんですよね。で、あーやばいあーもうあかんっていう声も入ってるんですよ。うわーどうえねーってなった瞬間に急にピョコーンって僕が出てきてるっていうそれもしっかり撮れてて、奇跡のほんまにあれもうほんまになんか神様とかなんかいろんなご先祖様に助けてもらって起きた、笑いも何もかもが全てこう起きた奇跡の瞬間、高道の奇跡の瞬間の話です。動画見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録も皆さんしていただいてありがとうございます。まだしてなかった、してそれはしてください、お願いします。